Hello，大家，25时赤坂见第二季第7集，不知不觉呀，这一季也看到了后半段了。白起和羽山各自的舞台剧和电影的工作都逐渐上轨道了，但是事情哪有这么顺利的？他们马上就遇到了困难。白起演不出杀人犯的感觉，羽山还得回去面对他久未联络的爸爸妈妈。现在就让我们一起来看看这两个人会如何面对自己内心的议题，击碎眼前的困难。お前に何がわかんだよ。彼から主役の座を奪う気もなければ蹴落とす気だってみじんもなかった。这段是有点像是他们内心独白小剧场吗？彼にはなかったんだ、実力が。这是白起的梦境吧？主役は君に任せる。白崎君、ここに君の居場所はない。现实生活中，导演怎么可能直接对他讲这种话？哇，好辛苦哦，还是趴在桌子上睡着梦到的。底下也是剧本，又换导演了。なんでもないって。もうやってないって。哎呦，ごめん、ちょっと止めよう。白崎君さ、体調悪い？对啊，今日もう上がっていいよ。無理してもよくないからさ。黒木君さ、また室がやってもらえるかな。哇，导演还第二次让他演适合这个角色，是不是真的有意想要让他演主角啊？就算没有要换掉白起，可能也打算让他做 B 角，做个备选方案了。やれます。俺やれます。青山さん、俺やれます。もし残るんなら座って見てなさい。哎呦，导演的语气很平静，也没有责备他，但恰恰是这样子才是最残酷的。真的是还好有赛库玛在一旁拉着他，憎かった。違う、僕はそんなこと思ってない。把他的衣服拉的肩膀都露出来。本当はずるくて冷酷で卑しいやつだ。室賀を殺して成り代わったんだろ。哦，这也对应到黑幕是不是想要把白起挤下去，取而代之？プロが、勢いがあっていいね。いや、今でも相当いやらしいんだけどさ。导演已经不关注他了，就默默离开。萨库玛的眼角余光应该有看到白起，哦，我就知道接电话的时候那个脸色就不太对，是妈妈。母さん。全然帰ってこないけど、元気にしてるの？一回来就被你说笑得很难看，谁还敢面对你呀？虽然我知道他生病了啦，好像也不能这样子直接责怪他。あなた宛てに荷物が届いてるの。誰から？来自爸爸的包裹。お父さんからよ。事情不允许羽山继续逃避了哈。挫折的时候就看看羽山的照片，感觉自己又有动力了。僕、雨と懺悔っていう小説が昔から好きで。羽山求而不得的机会，ただいま。自己却快要把握不住了。今日は早かったんだ。羽山一进门就发现白起状態不对。なんで言ってくんなかったんですか。室賀役すげえやりたかったんじゃん。カツを入れてください。え？カツ理由は聞かずにとにかく俺を一発ぶん殴ってください。为什么啦？莫名其妙。やだよ、そんな暴力沙汰。じゃないと俺がダメなんです。打一巴掌就有用吗？行くよ。どうぞ。哦，白起真的脸好小哦，羽山的感觉整只手可以把它包裹住。全然入ってないんだけどカツ。だって嫌だし。俺が殴ってって言ったらしてくれる？しません。ほらしないじゃん。こっち来て。对啊，有什么事情好好沟通吧。稽古で何かあった？哎呦，羽山这样蹲下来，好像在哄小朋友。今は同じくらいの強さで思ってる。
白崎君の演じる室賀を見てみたいって。不要哭，白痴。全力でやってるけどうまくいかなくて。哎，对了，就是这样讲出来。お客さん意識して演じるとか役の解釈とか。黒木さんって共演者の人がいるんだけど、このままじゃもしかしたらその人に役取られちゃうかも。大学の時犯人役を演じたことがあったでしょ。あの時初めて白崎君の芝居を見たんだ。我觉得那个眼神状态很对耶，ずっと目が離せなかった。结果他现在反而演不出这个状态了。がっつり入りました。がっつり？がっつり。充完电之后要上战场。何がわかんだよ。虽然我总觉得演戏不应该像白起这样硬拼，可是我如果是黑幕，感觉会吓到。では今回の匠という役とご自身の共通点って何かありますか？他也有来应征拓海这个角色。領事を思う気持ちは誰にも負けないくらい強い。そういう匠のまっすぐなところが自分とすごく似てると思います。絶対に匠を演じたいという気持ちは誰にも負けません。啊，这样子的回答，最后居然输给白起。想要的角色被别人抢走，难怪他就盯上白起了。白崎由紀。虽然，但是你要让羽山麻水攻你吗？你会不会太大只？我懂了，他觉得自己对表演的投入不会输给任何人，但这样一看，确实输给白起了。おはようございます。黑幕不要臭脸，我知道你不甘心。このままでも全然いいですよ、僕は。黑幕现在脱下了黑色衣服，换上白衣，变成同一阵线了。いっそこのまま役交代します。还故意这样以开玩笑的语气试探他。哦，何ですか？俺にアドバイスをください。低头向自己的对手请教，这可能也是黑幕他做不到的哈。嘘つけ、もう2年も一緒にいるんだぞ。お前のことは分かるよ。お前に何がわかんだよ。演技するとき何を考えてます？青山さんの反応ばかりに気を取られてません？哎，うまくやらなきゃって思いすぎてるんじゃないかな。没错，我也是觉得他恰恰是这样子，反而投入不进去。そうかも。だから僕は全然いいんですって、このまま役交代でも。嫌です。黒木さんの芝居は好きです。でも室賀は俺が演じたいんです。好きです、領事さんのことが。哇，你那时候看他演戏哭出来，是这可能就是白起身上打动黑幕的点吧？这种执着。わかるよ。その人の芝居がどんなに好きでもさ、自分がやりたい役奪われるのは嫌だよね。没想到吧，黑幕说的是拓海这个角色被你夺走。このシーンの室賀も同じような気持ちなのかなって。あ？その親友に殺人犯だと疑われてる。何としても信じてほしいんです。じゃないと自分の罪を隠し通すために室賀は親友を殺さなければいけなくなる。他还配合往后一倒。俺にお前を殺させないで。今のところもう一回やろう。黑幕看着他开窍了，而且现在两个人已经不是对手了，是一起合作，想要把这场戏演好的状态了。だから何でもないって言ってるだろ。つけ、もう2年も一緒にいるんだぞ。やっぱ何かあったんじゃないのか。俺は何もやってないって。哦，真的状态不一样了哎。頼むから信じてくれよ。直接无缝衔接到让导演他们看了。素晴らしい。白崎君、心配したんだからね。
导演，你要相信自己的眼光啊，是不是？何々？黒木さんがずっと付き合ってくれたんだよ。现在开心的回家，一直在跟雨山说嘴。明日結構休みでしょ。ならさ、あ、黒木さんだ。明日も一緒に自主練するって話しててさ。哇，もしもし。雨山，白棋现在有点太投入工作了哈，有点没有照顾到雨山的心情。看来白棋是那种体验派的演员呐、从他演《白日梦》的时候开始就是这样，要在现实生活中体验过类似的心情、类似的经验，才能够将这份感受发挥到演戏上面去，让他在戏剧里面大放异彩。我自己不太了解表演吼，只是据我所知，这样的演员呐、上限很高。当你遇到好导演、好的对手演员，甚至好的生活经验、生活历练，可以启发你的表演的时候，你就会有让人非常惊艳的表现。可是如果没有这些机遇，那可能演出来的效果就不会太好，就不会像雨山、像萨古玛、像黑木这样子的演员。无论在什么样的情况下，都可以靠着自己的经验去弥补，即便做不到100分，但是在大部分情况下都至少能够有60分的成绩这样过去。所以呀，白棋也许在经验上、在技巧上不如黑木，但是黑木他确实不如白棋那样子全身心投入表演，感受那个淋漓尽致的体验。所以我很喜欢这部剧这样子处理黑木跟白棋的关系。一开始也不知道为什么黑木看白棋的眼神这么奇怪，好像随时随地都在算计些什么。原来是把他当成是自己的对手，想要把他比下去。现在呀，在白棋的虚心请教之下，黑木也发现了白棋的优点。而白棋呢，一向都很坦率，也坦然地承认自己不足黑木的地方。两个人也因为这样的契机，成为了互相截长补短、互相学习的好搭档。只是从那个预告来看，白棋可能会跟黑木走得太近，导致雨山吃醋，是不是？真的是吼，我就说这个黑木可能会是比上一季的三代更危险的人物。上一季的三代在那边撩白棋，只是想睡人家；然而这一季的黑木跟白棋可是有那个灵魂共振的可能性的呀。偏偏还是在雨山这个内心有点脆弱的时候，毕竟现在的他得去面对他长久以来没有面对的家庭议题。这个时候，偏偏白棋又非常的投入在他的工作上面，没有办法好好的陪伴雨山。雨山也不好意思打扰他，毕竟白棋就这么努力，他也想要看到白棋在他的舞台剧上取得好的成果。这两个人呢、搞不好真的在本集以来会因为这件事情第一次出现嫌隙呀。如果你们到后面也可以像本集这样子，有什么事情及时好好的坐下来沟通就好了。最后3集我等着看两位的表现哈。那行，这集就看到这边，下次见，拜拜。